どうもサバゲープレイ時間2400時間超えの大門団長です。ということで、24時間耐久サバゲー MVP プレイヤーの装備紹介ということで、一応私2019年春の24体で MVP というのをいただいておりまして、最多ポイント、を稼いだプレイヤーということでね、 MVP いただいているんですけれども、そのプレイヤーはどういう装備を使っているのかっていうのをね、見ていただきたいと思います。じゃあね、早速着替えたいと思いますんで、いきます、せーの、よっドン、ということで着替え終わりました。こんな感じになりますね。はい、ということで24体のスタート時はこういう格好になっておりますね。まず迷彩がですね、こちらロシアのスペクター迷彩というやつですね、ロシアの迷彩なんですけれども、一応実物の迷彩服、ロシアから個人輸入したものですね。でドットがですね、結構濃い緑と茶色黒というのがね入っておりまして、日本の植生にかなり合ってるんですよね。で24体が行われる BB ジャングルは結構、開催時期は緑が濃いので、まあ緑系か茶色系とか、その系統であれば何でもいいかと思います。で前回の24体ではですね、さすがに全身黒装備っていう人は一人もいなかったですね。でやっぱり森の中だとね、黒ってめちゃくちゃ目立っちゃうんで、あのガチ勢相手にするときはさすがにね、緑系か茶色系で、迷彩効果ちょっと高めておかないと、被弾する確率が上がってしまうかなっていう印象ですね。でこの迷彩服のいいところはですね、薄い布1枚だけなので、被弾にも気づきやすいですし、非常に着てて楽なんですね。ゴワゴワしないの でズボンはゴムになってますね。もうスウェットとかと履き心地全く同じと言っても差し支えないと思います。で一応ベルトもできるようになってるんですけれども、24時間戦うってなった時、私ベルトあるとちょっとなんか邪魔くさいので、もうなしでこの迷彩のこの服のゴムベルトだけでやっておりますね。でグローブは当然メカニクスの M パクトのマルチカムですね。やっぱり24体のガチ勢は、森の中すごく見える人たちなんで、物種の中の索敵がうまいので、やっぱりね、白っぽい手だとそれまたすぐバレてしまいますんで、手の迷彩は必須かと思いますね。でマスクが3世のフルフェイスのメッシュですね。夜もこれです。ずっとこれ つけ続けますね。でメッシュでだとちょっと夕方見づらいっていう人いると思うんですけれども、慣れですね。私もう慣れてしまったら夜中も真っ暗の中でもこれでも全然敵見えるんで、もう私はこれでいいと思いますけれども、これから多分24体初めていくっていう人は最初はね、あのレンズタイプ持ってった方がいいかもしれません。ちゃんとファンとかつけて曇り止め対策して臨むといいかと思いますね。であと首周りにはですね、こういったスナイパーベール、こう穴開けたスナイパーベールをかぶって、でその上にですね、この 3D マテリアルのついたハットですね、これかぶってます。これもロシアから、輸入したやつですね。ゴーグルも自分で塗って上と合わせてます。やっぱり肌色を一切見せないっていうのがもう超基本ですね。24体のガチプレイヤー大体みんなもう肌色を出さないようにバラクラバとかつけて、首とかもね白いの見せないようにしてるプレイヤー多いですね。でこれメッシュなんで一応ね、打たれても気づきやすいようにしてます。であと結構暑くなってくるんで、ストールとかだと暑いですね。こういうメッシュのスナイパーベールとかが、私はいいかなと思ってこれつけてますね。で身につけてるこちらのベストも、これはカラーが迷彩服と同じスペクター迷彩になってます。これも実物のやつですね。こんな感じです。形がわからんっていう人いると思うんで、ちょっと外してお見せします。はい、これが H ハーネスです。私はサバゲーやる上でですね、この H ハーネスが一番楽ですね。動きやすいですし、必要最低限のものだけ取り付けて戦えるので非常に使い勝手いいです。普段のサバゲーもこれでやってますね。やっぱり24時間戦い続けるっていうのがあるので、つけててちょっと苦しいとか重いっていう装備はもうダメなんですよ。やっぱり24時間つけててもそんなに違和感ない装備じゃなきゃ戦えないわけですので、こういった H ハーネス軽装が私はおすすめですね。で肩のところにはですね、タコポーチっていうのがついております。これもスペクター迷彩なんですけど、ここにスマホ入れてまして、24時間の最中私生配信やったり写真撮ったりとか、やっぱり情報発信するためにスマホを扱うことがあるので、ここにスマホをすぐね取り出せるようにしてます。で当然スマホも撃たれると危ないので、結構頑丈なケースつけておりますね。これつけていれば、外での埃とか問題ないです。で背中にはですね、アドミンポーチっていうのがついております。で別にアドミンポーチじゃなくてもいいんですけれども、要はワッペン貼りたいので、こういったものをつけておりますね。いろんなパッチ、スティンガーワッペンですとか、スプラッシュのワッペンですとか、あと過去のスプラッシュのイベントで撮ったワッペンとかつけておりますね。で前回は私黄色チームだったんで、こういった黄色系をつけてます。で赤チームだったら赤いっぽいものとか、あとここにもね、赤い
テープ巻いたりもします。私最前線とかよく出るので、後ろから来た味方に最前線ここだよって色で背中で分かるように結構目立つようにしてますね。で、横にもちっちゃいアドビンポーチあるんですけれども、ここにはデジタル簡易無線っていうのを入れて、耳でね無線で更新したりします。はい、であと腰回りなんですけれども、腰には M4 用のマガジンポーチ、こちらライラックスのバイトマグのウッドランド柄のやつですね、これ2つつけてます。で、24時間戦うってなった時にマガジン何本も持っていかなきゃいけないのかなって思う人いるかもしれないんですけれども、基本的にすぐ撃たれてすぐ戻って陣地で補充してまた復活っていう感じなので、ずっと最前線に出ずっぱりでずっと戦い続けるっていう感じではないんですね。で、まあそういう人も中にはいると思うんですけれども、基本的にそこまで長く生き続けてる人ってほとんどいないと思いますので、基本的にはもうすぐね撃たれてやられて戻ってっていうのを繰り返しなので、そんなにマガジンポーチいらないです。なんだったら1個とかで私いいんですけれども、30分行き帰り戦っていうのがあってですね、まあヒットされたら、30分の区切りの間だけずっと陣地にいなきゃいけない、っていうのがあって、その時にもし自分生きてたら周りに仲間がいない、なんか自分だけで戦わないといけないっていう時に結構弾幕張ったりする必要がある場合があるので、その時のための、ポーチ2個になりますけれども、今回は前回出た時はですね2ついらなかったですね、1個で良かった感じです。あとこちらにガスブローグロックジェネレーション4を使う時のためのマガジンポーチ、こうやって斜めに刺しておりますね。これもバイトマグなんですけれども、24時間耐久サバゲーは最近はですね、スタートしてからの最初の4時間は脳電動ガン戦っていうのがあります。電動ガン使っちゃいけないっていう時間帯があるんですけれども、その時にほとんどの方ショットガンとかボルトアクションの VSR とか使うんですけれども、私はガスブロ使っておりますね。やっぱり指のこの動きだけで何発かタップで撃てるっていうのはやっぱり大きいですね。外観に関してはこんな感じですね。カービンキットを使ってまして、まあカービンキットなくても一応戦いますけれども、やっぱり遠距離狙う場合はですね、ストックでしっかり構えた方が当てやすいですね。で、あとサイレンサーをこれ無理やりねじ込んでカモフラージュテープ巻いてまして、これなぜサイレンサーつけてるかっていうとですね、ブッシュ目の前に自分がブッシュの中に隠れてる時にこれがないとすぐここにあるブッシュに当たっちゃうんですね、弾がね。なので少し伸ばしてあげるとブッシュにこうやって刺すことができるんですね。そこを目の前のブッシュに当たらないようにグッとちょっと刺せる、っていうのでこれをつけておりますね。これあるとないとで全然変わってきます。これアーマーワークスのカービンキットなんですけども、グロックのカービンキットの中でもかなり扱いやすいですね。で、こうやってバイトマグのこのモールベルトに取り付けるアタッチメント1列こう2本ねずらしてやると、こう斜めに取り付けることができるんですよ。で、これによってどういうことができるかっていうと、ロングマガジンでありながらこうアクセスしやすいんですね。で、真上に向けちゃうともう手が届くんですけど、ここからもう動けない、肘を曲げられなくて抜けないっていうことになるんで斜めにしております。斜めにしておくと、歩幅してる時でもスッとこうやって抜けるので、すぐマガジンチェンジできるようになっております。ちなみにこのロングマガジンはですね、エーステックのアルミのロングマガジンで非常に軽いですね。通常のマガジンの半分ぐらいの軽さになっております。このポーチの中にゴムシートを貼って抜けにくくしております。あとこの腰にはですね、ユーティリティポーチつけております。まあ財布とかですね、財布車の鍵を入れております。マガジンの位置がここになってるんですけれども、これもねここだと非常に取り出しやすいですね。下に向けてます。で、上だとですね、先ほどのグロックのマガジンの時にも言いましたけど、もうね肘がこう上がんないんですよね。抜きづらいので、下だとこういう少ないモーションでこうやると肘が結構出っ張っちゃうじゃないですか。これだと肘があんまり出っ張らないでスンと抜けるので、これ使ってます。24体プレイヤーはですね、このバイトマグかファストマグ使ってる率めちゃくちゃ高いですね。フラップがついててベルクロのやつはあんまり使ってる人いないですね。あれはですね、最前線でマガジンチェンジするときビリビリビリって音鳴るんで、もうプロはねそれで打ち込んでくるんですよ。もうそれで完全に位置特定して打ってくるので、なるべく音鳴らないポーチっていうのが大事ですね。で、あとですね、古参のプレイヤーはフラップがついてるんだけれども、ベルクロじゃなくてバックル、カチャッとねすぐ外してパカッと開けてマガジンを抜き取れるっていうやつ使っている人もいますね。で、マガジンをこちらに2本つけてる、補服してるとですね、やっぱりこうやってどんどんこうずれがちなんですよ。こうやってねずれてきちゃうので、まあカウンターウェイトの意味合いも込めてこちらにユーティリティポーチをつけて、まあ重さを大体同じにしてるっていう感じですね。
で電動ガン製になった場合はですね、この次世代 MK8T-MOD1 を使います。で中身的にはショートストロークスイッチ入れてあるのと、配線高効率化でコネクタ変えてモーター様コバにして FET 入れてる状態ですね。ギアとピストンとかチャンバーとかインナーバレルはもう純正状態になります。なので飛距離とかサイクルとか初速に関してはもう純正と全く同じですね。レスポンスだけちょっと上がってるっていう感じです。であと夜中の1時になったらサーマルビジョン、ナイトビジョン使用解禁になるんですけれども、で、まあ、例えばバリケフィールドの野戦だったらナイトビジョンでも結構いいと思うんですけれども、森の中ではですねこのサーマル一択ですね。もし24体の夜有利に戦いたい、それでナイトビジョンかサーマルどっちか欲しいなって考えてる方はもう絶対サーマルをおすすめします。はい、で私が使っているのはこのリューポルドの LTO トラッカーってやつになりますね。初代の方です。でそんなに解像度は高くないんですけれども、そこそこ使えます。これで全然軍用のサーマルと戦えるぐらいのレベルですね。サーマルは使いようですね。軍用だからといって、こちらが負けるということもなく、まあ、その逆もまたしかりなんですけれども、使い手の能力次第っていうところが結構大きいですね。まあ、その辺はまたマニアックになってくるんで、まあ、別の、ねタイミングで解説したいと思います。でなんで電動ハンドガンについているかっていうと、長物にサーマルビジョン乗っける場合はマズルにサイリウムを取り付けないといけないっていうルールが最近ありまして、サイリウムつけてると今度ナイトビジョン持ちからもうめちゃくちゃ丸見えになってしまいます。ここだよぐらいの勢いでバレちゃうん でハンドガンに乗せる場合はですねサイリウムつけなくていいんですよ。なのでハンドガンにつけてる感じです。で夜中の1時からは夜戦真っ暗の時は歩服っていうのは一切しないです。まあ、この理由もまた別の回で説明しますけど、基本的に立って戦います、夜戦っていうのは。ですので、ここに予備マガジン取り付けて、まあ、こんな感じでサーチングしながらゆっくり進んでいって、サーマルビジョンの中に人影が映ったら撃つという感じですね。サーマルの絵面は24体の時にもお見せしましたけれども、こんな感じですね。50-60m 先でも人の形がはっきりと見える感じになっております。でサーマルビジョンはですね24体参加者の中でも、まあ、20人もいないぐらいしかいないので、別になくても全然楽しめますんで、サーマルは別に無理して買う必要はないかと思います。で靴はメレルのモアブミットですね。トレッキングシューズになります。これネイビーシールズが履いてたっていうので、まあ、欲しくて買ったんですけれども、まあ、トレッキングシューズ非常にいいですよね。で BB ジャングル結構倒木とか、下砂利だったりとか結構過酷な、地面になっているので、こういったトレッキングシューズがおすすめかと思います。迷彩服の下にはアンダーアーマーのヒートギアっていうのをつけておりますね。ヒートギアっていうのはですね、汗かいた時に涼しくなるタイプのやつですね。着圧があるので、まあ、圧迫されているので、まあ、疲労軽減できるかなっていうのもあります。で膝パッドがマクダビットってやつですね。前に紹介したことあるんですけれども、これ非常に優秀です。でこれも使って7年以上経つんですけれども、未だに一切破れず使えておりますし、全然怪我もしたことないので、結構いいです。ただ一箇所ね、竹の切り株に膝をついたらさすがにやられます。だからそこはね注意なんですけれども、それ以外の場所で膝ついて怪我したことはないですね。非常にこれおすすめです。でまあ、このハットを最初の方かぶってましたけれども、戦う場所がバリケードが多い場所になる場合はこれは外します。で主戦場がバリケードの多い場所になる場合はこういったフードに切り替えますね。フードだと前方投影面積が小さくなるので、まあ、帽子のつばとかね被弾を防げるので、まあ、こういった風に臨機応変にね頭の装備は変えたりします。まあ、フードはね首の肌色も隠せますし、被弾した時に怪我もしづらいですんで、私はね結構気に入ってます。ちなみに横がしっかりとメッシュになっているので耳を塞ぐことはありません。ちゃんと外界音が聞こえるようになっているのもこの迷彩服のいい点ですね。はい、こんな感じでございました。まあ私が着ているこの装備はですね、あくまでも24体だけの装備になります。普段の定例会では全く別の格好をしてやったりしてますんでね、24体はそんぐらいの感じでやってるんだなっていう、まあ、参考程度にねしてください。基本的にはもう意味のあるものだけつけてます。全部意味のないものはつけないようにしておりません。何でも、
要なものだけつけてなるべく軽装でやってます。で、まあ、自分の好きな装備で出るっていうのもサバゲーの一つの楽しみではあると思います。全然楽しければそれでいいっていうのはもう当然ね正解なんですけれども、ただね24体はですね結構ジャンキーな人たちが多いのでやっぱねそれなりの装備を整えて臨んでいかないと結構厳しい場面もあったりするんで、もしね今後24体出るよっていう人は装備ね一度見直して見ていただけるといいかというふうに思います。はい、ということで24体 MVP プレイヤーの装備紹介ということでこんな感じでございました。はい、ということで今回は以上になります。また次回です。さようなら。